今日はホットケーキミックスで簡単に作れるチョコレートマーブルパウンドケーキを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。今日はホットケーキミックスで簡単に作れるチョコレートマーブルパウンドケーキを作りたいと思います。ということで今回はね、板チョコを使ってチョコレートのマーブルを描いたパウンドケーキに仕上げていきたいと思います。パウンドケーキもね、いろんな作り方があるんですけれども、今回は生地がしっとりしていて、かつ食べた時にちょっとほろっと崩れるくらいの生地に仕上げていきたいと思います。材料を混ぜる時のポイントなどいろいろあるので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。ホットケーキミックス、卵、無塩バター、お砂糖、牛乳、チョコレートです。こちらの材料で作っていきます。卵とバターに関してなんですけれども、必ず常温に戻したものを使用するようにしてください。今回使うチョコレートはガーナのね、こちらブラックチョコレートです。こちらはお好みのものを使用していただいて OK です。そして今回はこちらの18センチのパウンドケーキ型を使っていきます。こちら100円ショップで購入したものです。ちょっとね、場所によっては売ってないかもしれないんですけれども、チェックしてみてください。もしこういった型がない場合は100円ショップにね、紙のパウンドケーキ型とかも売ってますので、そちらを使ってみてください。で、この型を使う場合はこういったね、オーブンシートまたはクッキングシートを長方形に切っていただいて、で4箇所切れ込みを入れてパウンドケーキ型に敷き詰めます。はい、こんな感じです。こちらはね、繰り返し使えるオーブンシートで、こういうね、パウンド型とかはね、結構何回も使うかなと思いますので、一回切っておくと何回もね、洗って繰り返し使えるのでとても便利です。あとね、シワもつかないのでとてもおすすめです。ということで、こちらの型と、あとオーブンシートまたはクッキングシートを生地を作る前にセットしておきましょう。それでは早速生地を作っていきます。まずね、こちらの板チョコをね、細かく砕いて溶かしておきましょう。包丁で細かく刻んでいただいても OK です。はい、このように細かく砕きます。それでは別のボウルにお湯を注ぎます。だいたい60度前後のお湯を注いでください。そしてボウルを当てて湯煎でチョコレートを溶かします。このように綺麗に溶ければ OK です。で、こちらのチョコレートは使うまで湯煎に当てておきます。続いて卵をあらかじめ溶きほぐしておきます。この卵なんですけれども、必ず常温のものを使うようにしてください。冷たい卵だとバターの中に入れた時に分離してしまう可能性があります。ではこれをまずボウルに割ります。そしてよく溶きほぐしましょう。はい、このようにしっかり溶きほぐせば OK です。続きましてこちらのバターを練っていきます。なのでバターはね、常温に戻してから使うようにしてください。で、最初はこのようにゴムベラで練っていきます。で、早くバターを常温に戻したい時は冷蔵庫から出して細かく切っておくと常温に戻りやすくなります。このようにバターをね、練っていただくとバターの風味も感じながらふわっとしっとりとした食感に仕上がります。ちょっとね、卵とバターを常温に戻す手間はあるんですけれども、工程的にはね、難しいことはないので、ぜひこの方法でやってみてください。このぐらいクリーム状になったらここにお砂糖を加えます。そしてここからはホイッパーに持ち替えてふわっとするまで混ぜていきます。ハンドミキサーがある方はハンドミキサーでやっていただいても大丈夫です。それでは混ぜていきます。お砂糖をすり混ぜるように、かつ空気を含ませるように混ぜていきましょう。はい、今ね、1分半泡立てました。泡立て器でもたった1分半混ぜるだけでこのようにね、ふわっとした感じのホイップ状になります。で、まだね、お砂糖のシャリッという感じは残っていても大丈夫です。それでは溶きほぐしておいた卵を少しずつ加えながら混ぜていきます。で、ここでいっぺんに加えちゃうと分離する原因になりますので、少しずつ加えてください。最初はね、大さじ1杯ずつ加えて、で、混ぜていきます。で、これで混ぜます。で、また大さじ1。ちょっとね、手間なんですけど、これやっとくとね、とてもしっとりとして美味しいパウンドケーキに仕上がります。で、3回ぐらいやったら今度はね、大さじ2ずつ加えていただいて OK です。では混ぜます。で、また大さじ2加えます。
卵液がなくなるまで大さじ2ずつ加えて、その都度よく混ぜてください。はい、しっかり混ざれば OK です。このように少しずつ卵を加えることでバターと卵が分離せずに綺麗に混ざります。でもしですね、仮にこれで分離してしまった場合はサラダ油を小さじ1杯から2杯ほど入れてみてください。でそれでまたよくかき混ぜていただくと分離したものがまとまるので、もし分離してしまった時はサラダ油を加えてまた混ぜてみてください。こんな感じでホイップ状になれば OK です。それではここにホットケーキミックスをふるって加えます。でそしたらゴムベラに持ち替えてこれを混ぜていきます。だんだんこのようにね、粉っぽさがなくなってきます。はい、粉っぽさがなくなれば OK です。で最後にここに牛乳を半分ずつ加えます。牛乳を加えていただくと牛乳がこの膨らんだ生地を固定してくれる役目をするので、そうすることでしぼみにくくなって高さも出るパウンドケーキに仕上がります。で混ざったら残りの牛乳を加えます。そして混ぜます。で牛乳はね、最後に加えないとちょっと分離しちゃったりするので一番最後に加えてください。はい、これでプレーンの生地の完成です。それではですね、こちらの溶かしておいたチョコレートにこちらのプレーンの生地を大さじ3杯ぐらい入れます。この時チョコレートは湯煎から外してください。そしてよく混ぜましょう。こんな感じでぽってりとしてちょっとツヤが出るような生地に仕上がります。それではね、型に生地を流し込んでいきます。まずプレーンの生地を入れます。ちょっとぽってりしてる生地なのでスプーンなど使っていただくと入れやすいと思います。でこのタイミングでオーブンを170度に予熱し始めてください。でちょっとねトントンします。でこのように全体に生地を広げます。そしてこちらのチョコレートの生地をちょんちょんと置いていきます。こんな感じです。この状態でくるくるしてマーブル状を作っていきます。竹串を使ってくるくるします。こんな感じです。こんな感じです。でそしたらもう一度この上から生地をのせます。で入れたら少しトントンします。でこんな感じで大丈夫です。残りのチョコレート生地を入れます。でこれでまたくるくるします。で角の方にも生地が溜まってるのでちょっとこう持ち上げながらね混ぜていただいても OK です。はい、こんな感じに仕上がりました。それではこちらを天板の上に置いてまず170度に予熱したオーブンで10分焼きます。で途中で取り出して真ん中に切れ込みを入れます。そうすることで綺麗にねふっくら膨らみます。ではまず最初に10分焼いていきたいと思います。はい、今ね10分経ったので取り出しました。そしたら包丁で真ん中に切れ込みを入れましょう。はい、このように切れ込みを入れました。それでは残り30分焼いていきます。はい、焼き上がりました。こんな感じで綺麗に焼き上がってます。はい、美味しそうに仕上がりました。で焼き終わったらこういった網の上に置いてまずふわっとキッチンペーパーをかけます。でこのまま10分ほど一度粗熱を取ります。はい、10分経ちました。でそしたらこの型から外します。ちょっとねまだ熱いのでやけどしないように注意してください。よいしょ。はい、そしてオーブンシートを剥がします。ペリペリペリーっといい感じに焼けてますね。こんな感じで綺麗にねふっくらと膨らんでます。それではちょっとねやけどしないように裏返してここもオーブンシートを剥がします。でパウンドケーキはですねこのまま冷ますととてもパサついてしまいますので型から取り出したらラップでくるみます。そしてこういったね網とかケーキクーラーの上に置いてこのまま半日冷まします。はい、半日経ちました。それではラップを取りたいと思います。パウンドケーキを冷ます時は必ず常温で冷ますようにしてください。冷蔵庫に入れちゃうとね硬くなっちゃうのでね。いい感じにしっとりしてますね。はい、こんな感じで美味しそうに仕上がりました。それでは切ってみたいと思います。ではいきます。じゃじゃーん。おー、綺麗ですね。はい、
このように綺麗なマーブル柄に仕上がりました。はい、これでチョコレートマーブルパウンドケーキの完成です。こんな感じに仕上がりました。はい、このように綺麗なマーブルに仕上がってます。裏を返すとこんな感じでね、マーブル柄が違ってくるので、それもまた楽しんでいただけるかなと思います。それではいただきたいと思います。いただきます。美味しい。外側がねちょっとサクッとしてて、中はしっとりしてるんですけど、口の中に入れるとほろっと崩れる感じの生地に仕上がってます。チョコレートの部分がすっごく濃厚です。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のチョコレートマーブルパウンドケーキのポイントです。まずですね、このパウンドケーキの作り方って結構いろんな作り方があるんですけれども、今回はバターをホイップ状にして、その後卵液を少しずつ流し入れて作りました。このような順番で生地を作っていただくと、しっとりとした生地に仕上がるんですけれども、口の中に入れた瞬間にほろっと崩れる食感の美味しいパウンドケーキに仕上がります。で、この生地を作る時のね、注意点なんですけれども、まずバターと卵を必ず常温に戻してください。バターは常温に戻しておかないと、硬くてホイップ状にすることができなくなってしまいます。そして卵はですね、冷たいとバターと混ぜた時に分離しやすくなってしまいます。なのでバターと卵は必ず常温に戻してください。そして卵を加える時のポイントなんですけれども、これ結構ね、分離してしまうっていう方が多いんですが、原因の一つとしては、卵が冷たいっていうのもそうなんですけれども、あとね、卵液をいきなりたくさん入れすぎると分離してしまいます。ちょっとね、地道な作業ではあるんですけれども、少しずつ加えてその都度よく混ぜて仕上げるようにしてください。もし分離してしまった時は、サラダ油を小さじ1杯から2杯ほど加えて、ちょっとね、混ぜてみてください。そうすると分離したものが治ります。そしてマーブルにする時は、まず何も入れてないプレーン生地を敷いていただいて、その後ね、こう適当にチョコレート生地を置いて、竹串でぐるぐるぐると模様を描いてください。そして焼く時のポイントです。今回は170度のオーブンで40分焼きました。最初の10分が経ったら一度取り出していただいて、パウンドケーキの真ん中にスーッと1本切れ込みを入れてください。そうすると真ん中からパカッと割れて綺麗に縦長に膨らみます。で、あとは出来上がったら型から出してラップでくるんで冷ますようにしてください。そのまま冷ましてしまうととてもパサついたパウンドケーキになってしまいます。パウンドケーキの場合は冷蔵庫に入れてしまうとパサパサになったりとか硬くなってしまいますので、常温で冷ますようにしてください。半日から1日ほど置いていただくととてもしっとりとした美味しいパウンドケーキに仕上がります。材料も手軽でとても簡単に作れますので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はチョコレートマーブルパウンドケーキを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録で楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。